に対する読者の反応集。やっと起きたね。朝だよ。今日も一日楽しんでいこう。ねえ、うたちゃん、まだ寝てたいよ。うたちゃんの子守歌だけ聞いていられる世界はないのかな。ない。黙らせてやる。おわあ、耳が二日酔いと大声で頭が。あと5分。仕事行きたくないよ、うたちゃん。まだ寝てたいっつってんだろ。やめなよ、歌は私たちのためにやってくれてるんだよ。画像次第では満点の目覚めだったよ、うたちゃん。なんだろう、その高速でハイテンションなうたちゃんの動き何か思い出しそう。歌のおかげで今日も起きていけそうじゃ。みんな、今日も輝いていこう。睡眠時間はもう終わり。楽しいこといっぱいの新しい一日が来たんだよ。認めない戻りたい眠りたい夢の中にいさせて。I wanna be awake、見える吉野の光が、カーテンの向こうへ、さあ起きようグッドモーニング。でも楽しいことがあるかに関しては一切が謎のままだね。頭ボフってしたら鳴りやんだりしない？はぁ、あ、?1 分経ったよ、起きよう。スヌーズでくさ。とりあえずお布団から出る決意をするにはいい画像だったよ、ありがとう。目覚めに開いたスレで笑わせてもらった、ありがとう。じゃあ俺布団に戻って寝るから。ネガティブフォローで黙らせるか。そんなの聞かないよ、早く起きよう。いいことあるって。私は元からネガティブだ。せっかくポジティブうたちゃんに癒されてたんだ。そこは嘘でもハキガードって言ってくれ。くっそ、うたちゃんも頑張ってるんだからって、起きなきゃ申し訳ない気がしてきた。いいことあるって。こんなノリなのにネガホロ聞かないくらいネガティブなの。ギャップがエグすぎて狂おしいほど好き。二度寝なんてさせないよ。しまった、強制スヌーズ機能だ。うるさいうるさい。サムネからしてやかましくてダメだった。どういうテンションってか気持ちで目覚ましやってるの。お前の影響で出る音は全て消えるの術だ。もう少し寝させろ歌や。過剰な吐き？軽くマム超える吐きを持つことをバラすな。起きてーく。起きてってって。てーく。なあ歌、ホイップマシマシパンケーキあげるから静かにしてくれないか。ホイップマシマシパンケーキありがとう。歌、ついに過剰な期待に対するストレスで壊れて。シュロロロ、お前の周囲から酸素を取り除けば声は愚か息もできねえ。もう少し寝てな。俺も寝る。寝かせないよ。正解がやかましくて眠れん。もしかして月まで聞こえてる。ありえねえだろう、中空間の性質上。油断したな、これが歌の目覚まし時計というものだ。うっせえうっせえうっせえは、歌ちゃんは元気で偉いねえ。今日の仕事はエンドレスとか言わねえよな。ぐぅ。とりあえず高速移動したら解決できるという理屈好き。よーほーほほー。よーほーほほー。よーほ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 ー。新しい朝が来た。希望の、朝だー。二人で幸せの黒いハンカチ歌え。ソウルキングも目覚まし担当です。二日酔いで頭が痛え。やかましい声が頭に響く。二日酔い？じゃあお酒飲むのやめなよ。俺はまだ眠る。人の夢は終わらねえ。夢は起きてみるものだよ。バリアボールサウンド、歌様申し訳ねえがしばらくこの中にいてけろ。もう少しだけルフィ先輩方をお休みさせてくんろ。起きてーく。起きてってって。てーく。オラのバリアが、耳が。でも歌様に鼓膜破られるなら幸せー。その技はバリアの内側に歌を入れる都合上、バルトロメオ自身がノーガードになる弱点がな。オラの完全バリアが。いやだー、もっと寝てたい。学校行きたくない。未来の私、もっと寝させてよ。夜更かししてたのが悪いぞ過去の私。起きよう。ねえ、別世界の私、歌姫っぽくないし眠いから静かにしてよ。何を言っているの？歌姫の声量に限界はないし、歌姫の速さは高速を超えるし、やることなすことめちゃくちゃじゃなきゃいけないんだよ。すっげえうるさくなったなぁ、歌。今すぐマゼランに伝えろ、俺はまだ寝ると。騒音歌姫正直好きだよ。どうしたのルフィ、もうお昼だよ、いい加減起きなよ。ほほほ、ぶち殺しますよ、まだ睡眠の時間ですよ。起きろよ、今、眠気吹っ飛ばして。朝っぱらからその声量は近所迷惑だからやめようね、今昼だけど。眠りを邪魔するやつ、食べる。目覚ましとして有能ではあるけどご近所迷惑になりそう。月まで届く声量なのでそれはそう。みんな、日も沈んだね、夜だよ、今夜はぐっすり休んでね。小声なのにうるせえ。おやすみうたちゃん、明日は起こさないでいいからね。今日もみんなを起こしてくれてありがとう。うたちゃんは可愛いな。明日は泊まって起こしてね。ねえうたちゃん、
正直元気出たよ。毎日うたちゃんのモーニングコールを聞いていられる世界はないのかな。鼓膜壊れるわ。この歌歌う曲全部調調になってそう。ネガティブな部分を隠して頑張ってるのいいよね。すやすや。寝顔は天使だな。寝好きの子食べても10時には寝て7時に起きる生活してる健康歌。この国宝の顔面が朝にも見れるなら、いいじゃないか。安いもんだろ俺たちの鼓膜くらい。みんなやっと起きたね。朝だよ。今日も一日楽しんでいこう。おはようございます。今日もブレブレですね。おっと、このヘッドホンがあれば貴様の声は聞こえないぞ。このまま二度寝させてもらおうか。残念、もう遅いの。みんな眠い人たちがいるよー。一緒に起こそう。おはよう。今日もうたちゃんは元気だね。キスでもすれば黙るかな。キス？魚はいらないよ。銃の方じゃい。そういうのは NG だよ。近づくと爆音で鼓膜が破れるし、超高速で振動してるから触れると粉砕されるぞ。このスレ元気になるな。うたちゃんのモーニングコールなんて夢みてえだ。ただあの高ボリュームとかなんかもっと控えめにできねえのかな。これくらいしなきゃみんな起きないでしょ。お前が発する音は全て消えるの術だ。過剰な大声に、能力は通用しない。昨日と違って吐きですらなくなっただと。ありえねえだろ、大声の性質上。君の耳の奥へホーミングにどねだめよ起きて。なあ歌、この世界に平和や平等なんてものは存在しない。だがお前の声だけは世界中の人を叩き起こすことができる。ステラ起こしてくれてありがとう。ステラのおかげで今日も一日頑張れそうだよ。ステラさんだと思った。残念、歌だよ。クソデカボイスうたちゃんなんか元気になれるから好きだよ。さあ、眠くはない、眠気はない。私の声は、みんなにはでかい。歌歌えば、眠気覚める。見事なまでに、私は最強。でかいよ。かは、鼓膜が。うたちゃんもっと声小さくして、人が死んでる。いつの間にか日も暮れてきたね。しっかり晩ご飯を食べてお風呂入って、明日に疲れを残さないいい睡眠をとるんだぞ。うるせえ。そうだね。みんな、寒くなってきたね。夜だよ。あったかくして、ぐっすり寝てね。夜になると小声になるうたちゃん好き。そや夜に出してたら安眠妨害になるだろう。まともな気象の妨げになっちまう。あのうるせえ絵面がまともかは、この際置いておくとして。うたの生活リズム健康有用事すぎる。もうすでに毎朝見ないと落ち着かない体にされてしまった。すやー。またあいつが大声で起こす前にこのスレを完結させるか。さすがキャプテンバギー。何もするなバギー。みんなそろそろ起きてね。朝だよ。今日も一日楽しんでいこう。それでは聞いてください。幸せの黄色いハンカチ。うわ、来ちゃった。もう少し寝させて。今日も元気いっぱいだねうたちゃん。やっぱり君が富士山だ。起きてよ、今、お布団蹴り飛ばして。3日間みんなを起こしに来てくれてありがとう。このうたちゃん目覚まし以外の時はどんなテンションで過ごしてるのかな。お寝坊さんがいないかパトロール開始。あ、見つけた。朝だよー。いつかきっと一人で起きられる立派な男になるんだぞ。おはようございます。ちょっと寄ってきたなその動き。うたちゃんは元気いっぱいだな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。